ですね、今日は僕のオーダーのギターをですね作ってくださってるハイエンドミュージックのハットサウンドコーにお邪魔しました。今日はよろしくお願いします。いわゆるニトロセルロースラッカー、お、結構匂いしますね。そうです、匂いするんですね。これもう慣れました。これはもう慣れます。マジですか？慣れてしまいます。色を入れてから最低1日は置きます。1日も。1日置いてから次にそのトップコートっていったクリアをどんどん重ねていく。あ、なるほど。ギターの塗装って大きく2つ分かれるんですよね。ラッカー塗装と、いわゆるポリ。ポリウレタン、ポリエステルってあるんですけど、うちはラッカーを使ってるんで、良くも悪くも傷もつきやすいし、扱い気をつけないと、ゴムスタンドとかに置いてお前と溶けてしまって、ゴムが溶けてとかあるんですけど、やっぱりそれの方が僕はギターらしい質感があって好きっていうので、ラッカーにしてるっていうのと、で音でね、ラッカーの方がいいとかっていうんだけど、そこは実はそんなに関係ないかなと僕は思ってるんですけど、やっぱりその質感であったりとかが、できる限りそのトラディショナルなスタイルってなると、やっぱりラッカー塗装かなっていうところで。もう1台数千万するやつやと、なんだろう、その刃物をすごい買わない。刃物も勝手に変わる。勝手に変えてくれる。僕らのいつもやつもんなので、刃物は自分で変えられる。ちなみにこの機械でいくらぐらい？これで1は100万ぐらいだ。めちゃくちゃ安い。安い、めちゃくちゃ安い。でも僕らが言うと、木工、要は削った後、ちょっとどうしてもムラというか削りしろがあるので、ちょっとどうせ手で削らなダメなんですよ。安いんで削るんで。だからその精度っていうのも50ミクロンもあれば十分かなと。この機械で大体1日2本分ぐらいはボディが削れるので。そこまでもう月間にね、そんな何百段もするわけじゃないので。なるほど。これぐらいで十分精度もできる。なるほど。ああいう機械が入らへんところとか、斜めのところとかは手でやる。これも人間の手では絶対作れない。それじゃあ、八田さん、僕のギターのですね、バカになったボリュームポットのところをですね、見ていただこうと思います。ちょっと症状からチェックします。はい、お願いします。あ、このガサって感じですね。そうです。あとはなんかボリュームをゼロにした状態なのになんか音が鳴ったりとか聞いたことも、はい、そうですそうですそうです。クラシックラシックモデルですよね。はい。初めて見た。そうですね。なかなか見ないですよね。はい。これが先ほどコンデンサー、テレキャスターの独特の音になる。特有の。そうです。へそあり、これへそなし。あ、なるほど。でこれがヴィンテージタイプとか言われるやつで、トルクが軽いんですよね。へそありの方が。軽いですね。そうなんです。逆にこれへそなしはちょい重なんです。ちょい重ですね。その違いが一つあって、
好みなんでどれが絶対じゃないんですけども、はいそしたらお話です。はい、お願いします。しゃがん状につけられております。あ、そうなんですね。メーカーによってなんか配線のやり方、これ丁寧雑とかありますあります。やっぱありますね。サーとかはやっぱり綺麗に組んでるなって感じですね。独特って言い方したらあれですけど、はいサーって本当にアンプとかエフェクターも作ってるメーカーなんで、はいギターの回路一つとってもはいちょっとした工夫が入ってますね。例えば、そうなんですこのセレクターのところ見ていただくと分かるんですけど、セレクターからちっこい抵抗器っていうんですけど、これが出てきて、ポットにアースで落ちてるんですけど、はい普通のギターはこんなことしてないんですね。そうなんですか。はい、音量をコントロールしてたりするんですよね、これで。どうしてもピックアップの出力とかで音量差が出てしまうので、はい抵抗器をかますことで音量差を解消するっていう手法を用いてこます。んなことをやってるのか。これはでも本当にサー、トム・アンダーソンとポール・リード・スミスとかはやってるかな。まさにハイエンドギターとして。そうであ逆にフェンダーとかはやってない。そうなんですそれがいけないとかではなくて、やっぱりそのそれが味というかそうですね、それも含めてなのかなって感じ。持ち場を抜いてもらって。これでもう触ってちょっと熱いかもしれない。もう大丈夫かな。これ戻していく。はい。めっちゃ地味ですよね。そんなことないですよ。僕の人ですね、結構クラフトの道に進んでる方もいて、はいはいもうそういう方になんかどんな感じの作業っていうのが参考になると思いますね。何もできたんですか？音が出ないっていうことはたまにあります。たまにあるんですか？たまにあります。あれっていう。こういう作業に見入っちゃいますね。そうですね。こう僕らね逆ではい。こういうなんか細かいことしてると、ええ。どんどんこう集中して世界に入ってしまう。ああ、なるほど。おー、すごい。今回ははい。これがソリッドシャフトって呼ばれるタイはい。プで、今僕使ってるのがスプリットシャフトになってしまうので、スプリットシャフこう分かれてるやつとあ、はい。この違いですね。あ、はいはいはい。でこれがあればよかったんですけれども、ええちょっとこのへそありタイプでこのソリッドシャフトがちょっと今なかったんで、はい多分ねなかなかないっていうのがあるあ、ので、なるほど。こういうスリえ、なんかーブ、かぶせる。そうなんですスリーブって呼ばれるものがあって、はいこれをつければ一応理論上はソリッドとほぼほぼ同じだよっていうのがあるので、あ、そうなんですね。こいつで代用しています微調整が必要でした。なるほど。高さが、ね、結構、はいこのノブこれですね、これがショートタイプなので、はい。頭があんまり出てると都合が悪いので。完璧ですね。
カーブいや、一緒です、一緒です。スピードがいや、もう最高ですね。ありがとうございました。ありがとうございます。いや、早いですね、仕事が。もうね、よくある作業の一つです。本当ですか。はいこういうリペアが一番多いってことって何ですか？うちはちょっと変わってるんですけど、はいフレットの交換がフレットのめちゃくちゃ多いです。そうなんですか。年間どうでしょう、400、 400、 500、そんなに多分500ぐらいはやってる。本当ですか？はい、まあ、それこそうち自分のギターも作ってるんでね、ええまあ、うちのが交換じゃないんですけど、はい。なんかフレット打つのだけで言ったら何本打ってるんやっていうぐらい、マジですか？まあこれでまだでもね、これステンレスフレットがついはい。てます、です。なのでほとんど減らないです。減らないですよね。ちなみにうちのギターも、リキさんのギターもはいステンレスフレット、ステンレス。ありがとうございます。同じジェスカーのステンレスがステンレス、ありがとうございます。たったさん、今日はちょっといろいろ貴重なところ見せていただきありがとうございます。どうぞありがとうございます。ちょっとクラフトの道を目指している方っていうのも結構僕の視聴者さんにいて、はい、そういう方たちに向けてですね、ちょっとお話を聞かせていただきたいなと思うんですけども、なるほど。まず八田さんって最初ミュージシャンを目指僕はそうですね、もともとは、演奏する方でした。20歳かな、はいまではちょろっとそれでねご飯食べてる時間もあったんですけど、なかなかやっぱりねこう厳しい業界だったことと、まあ時代も時代でねこうちょっと厳しい時代でもあったのと、僕に根性がなかったのと相まって僕の道は諦めてしまったんですよ。でもう全然やめて、全く関係ない仕事をしてました。全く関係ないでしょ。全く関係ないです。もうこういったリペアもう全く音楽業界でもなくリペア業界でもなく飛び込みの訪問販売してます。そうなんですね。なんでこうクラフトの道というか。そうですね。僕はもともとミュージシャンでやってたり、その専門学校も演奏の方行ってたんですけども、その時から、まあもっと言うともっと前からギターをいじるのが好きだったんですよね。そうなんですね。で自分でそれこそさっきのポット交換とかもそうですし、ピックアップ変えたり、全部自分で。そうですね。なんならね、はい。缶スプレーこうって色塗ったりとガか。チですね。ガチで何やかんやいろいろしてて、まあ物を作るのも好きやし、細かい作業するのも好きやったのもあって、それもあってこうなんかやりたいなと思いながら、でも僕専門学校行ったので、演奏の方の学校だったので、その後さすがにもう一回専門学校行かせてくれと親のすぐはかじれなかったので、音楽の道を辞めてからもその時の同期の子たちの楽器をたまに見てっていうのでこう言われたんですね。で、ちょこちょこそういうのを普通の仕事をしながら、そういうのを見たりして、本数は少ないけど経験は長いことやってたんで、これだから仕事できんじゃん、いけるかなみたいな感じで、何にもない状態で独立しました。じゃあもうクラフトの学校とかって行ってない？僕行ってない。行ってなくて独学で独学ですね。調べながら。そうです。スクール先生に聞いたり、本を読んだり、海外の書物を読み漁って、こうか。やっぱり最初始める頃ってなんかいろいろできなかった、なんか苦しかったこととかってありますか？そうですね。ほとんど何もできない状態でやってしまったのもあったので、まあもちろんね見よう見まねもあったし、何より自分でまずやるならギターを買うてきて、でそれと同じ作業をしてっていうのをいろいろやってたので、めちゃくちゃお金使いましたね。もういろんなギターを壊して数あるギターを壊していって、で結果やっぱりが今に生きてるのかなと。なるほどな。ちなみにちょっと変な話なんですけど、お客さんのギターを壊してしまったというか、そうですね。あります。正直あります。謝ります。そういう場合は。本当にもうすみませんでした。やっぱりねなんだ言い訳するつもりもなんもないんですけど、やっぱり人間なので、絶対ミスはあると思うんですよね。で、まあそれをどれだけちゃんとカバーできるかと、あとはもう素直にならなあかんなと。その上でできる方法を提案して、でその内容に直させてもらって、専門学校で行ってはる方とかやと、学校に多分求人が来たりすると思うんですよね。僕も今うちで働いてる子たちは同じ専門学校に求人を出して来てもらったので、ただね案外僕らみたいな業界って求人出すところがなくて、その専門学校しか出すところないんですよ。うちも実際そうなんですけど、今までに2人かなは専門学校行ってない子来てます。そうなんですね。1人はちょっとね何やかんやめちゃったんですけど、もう1人の子はさっき言ったうちでプログラム作ってるんです。キャドキャムやってる子はなんなら僕の高校の同級生、小中高そうなんですか。で、なんなら専門学校も一緒の学校行ってたんで、なんならギターじゃなくてドラムなんです。そうなんですね。彼はうちで働くきっかけは全然音
音楽つながりとかでもなくて、もうシンプルに仕事としてやってみにって話をして、で、パソコンが好きやったので、CADキャム経験ゼロやったんですけど、3年かけて独学で勉強して、門も叩いてほしいんですよね。なるほど。もうダメ元って僕すごい好きなことなんで、ダメで元々ぜひ日本全国の楽器屋さんじゃないですか、リペアショップ、製造メーカーに働かしてくれって行くべきやと思うんです。なるほど。もう自分からそう。うちも何やけどもう一人が、今月からもう一人人が増えるんですけど、彼も別にうち求人出してなくて働かせてもらってますから、そうですよ。そういう形で来てくれた子の方がってわけじゃないけど、意外と少ないので、直接出たい働かせてくれっていう人が少ないので、ぜひぜひいろんな子あるので、ダメ元で見ていただくと、もしかしたら一応開けるかな。工房っていう存在を知ってもらいたいなと。そうですね。だからまさに今日ね来ていただいた時も、まず場所どこやねん。場所は始まり。迷路みたいな。ねえぞってやっぱりどうしても僕らみたいな個人工房っていい場所にお店は構えたいんですけど、なかなかね家賃の問題とかもあるので。うちも家の1階部分でやってたりするので、なかなかこう、敷居は高いと思います。変な言い方、店側はそんなつもりないんですけど、いかんせんこう、行ったことがないであったりとか、そもそも認知も低いので、行きにくいと思うんですけど、もうぜひ。ぜひというか、いいですよね。今日僕も見てもらって、本当そうなんですけど、対応もすごく早いし、丁寧で、つまりハイエンドミュージックさんにちょっと見てもらってください。何かお悩みが抱えのことは。修理とかって、こう、配送で、つけてもらえるんですよね。うちのそうですね、実際だからお客さんの、そうですね、今でも半分ぐらいかな、はもう送って遠方沖縄から北海道まで。だからいちいちって言ったら直接行かなくてもこう対応してください。で修理できたらまた送り返すっていうことをされてる。それこそ同じ大阪市内にお住まいの方とかでも、やっぱ仕事でなかなか都合つけへんねんって人は郵送運送会社さんで送ってもらえたりするから、どこにいる方でも来てください。僕がハイエンドみたいな感じになってますけど、こんな感じで今回は終わりたいと思います。八田さんありがとうございます。いえ、こちらこそ本当にありがとうございました。この動画参考になったと思っていただけたらグッドボタンと、チャンネル登録をお願いいたします。でハイエンドミュージックさんのサイトの URL とか、動画説明欄のところに貼っておりますので、ぜひそちらからご覧ください。それではご視聴ありがとうございました。リッキーです。それではご視聴ありがとうございました。リッキーでございました。